2001年、千葉県である事件が起きました。一組の夫婦が失踪したのですが、事件前後に不気味な出来事が立て続けに起こっています。詳細を見ていきましょう。後に不可解な失踪を遂げることとなる当時59歳の木根淵清さんと当時54歳の妻の郁子さんは千葉市若葉区に住んでいました。木根淵さん夫婦はテニスやガーデニングが共通の趣味で仲がいい夫婦として知られていたそうです。また夫の清さんは物流会社に勤めており、もうすぐ定年を迎える予定だったといいます。ただ定年後も勤務先に再雇用されることが決まっていました。そして妻の郁子さんはスーパーマーケットでパート勤務をしていたそうです。そんな二人はとても楽しみにしていたことがありました。それはウィマゴの誕生であり、郁子さんは海外に住んでいる娘さんを訪ねる予定も立てていたといいます。また夫婦ともに几帳面な性格であると会社の同僚たちは証言していました。しかし二人同時に不気味な失踪を遂げてしまうのです。失踪が発覚したのは2001年5月22日のことでした。この日2日間連続で無断欠勤したのを不審に思った清さんの会社の上司が自宅に訪れたそうです。そして上司はインターホンを鳴らしたのですが、反応はありません。そこで上司は郵便物が溜まっていることに気づきました。この状況に何かおかしいと感じ、警察に通報したといいます。そして警察が木根淵さんの長男に連絡を取り、駆けつけた長男と共に室内に入りました。しかし、そこに夫婦の姿はなく、一つの異変に気づきます。というのも、部屋の中に血痕らしきものを確認したというのです。さらに木根淵さんの車もなくなっていました。このことから事件性を疑った警察が現場検証をした結果、とんでもない事実が判明したのです。驚くべきことに自宅の廊下と風呂場にルミノール反応が確認されたのです。つまり現場には血痕が付着していたということになるのですが、いずれも拭き取ったり洗い流されていました。そして風呂場から確認されたものは人の生死に関わるほどの量だったといいます。この事実から明らかに事件だと判断した警察は捜査を進めたところ、失踪発覚の1週間前から不可解な出来事が起きていたことが分かったのです。何でも木根淵さん宅に警察官を名乗る男が何度も訪れていたというのです。その男は5月15日、事件捜査に協力してほしいと申し出ており、郁子さんがパート先に次のように連絡を入れていました。警察が訪ねてくるから休ませてほしい。そして郁子さんはその警官を名乗る男に次の言葉をかけられたのです。この付近で逮捕された空き巣のグループが木根淵さん宅を狙っていた。まだ逮捕されていない仲間が今後犯行に及ぶ可能性がある。空き巣のグループは知能犯で IT を使ってすごいことをする。間取りや家族構成、その他家族しか知らない情報も知っている。その警官は科捜研の弘中だと名乗っていたそうで、警察手帳も見せられていました。そしてなんとその男は家の中に上がり込み、鍵を増やした方がいいという防犯指導をしてきたというのです。しかし実際には警察にそれらしい男の情報はなく、千葉県警も該当する警察官はいないと語っています。そして5月16日の7時37分、郁子さんが同僚に一通のメールを送信していました。そのメールの件名にはお元気ですか、最悪よと書かれており、本文には不可解な文章が綴られていたのです。ちょっと事件があって、私の人生で3本の指に入るほど辛いことで困っています。今日も出勤しようか迷っている状態です。昨日一日でげっそりしました。仕事の方はこれから頭に入るかどうか、頼りは〇〇さんよろしくお願いします。木根淵より。ただ、このメールに同僚が気づいたのは、木根淵さん夫婦の失踪が発覚した5月22日のことでした。そしてこの日、再び警官を名乗る男が木根淵さん宅を訪れています。そこで男は近所で空き巣が入ったが取り逃がしてしまった。空き巣は IT を利用して知らない間に口座から預金を引き出すことができる。そのため被害に遭った時にすぐに警察に届けを出せるようにしておく必要があると話してきました。そうして郁子さんは被害届なるものを書いてしまいます。しかしその文章には様々な個人情報や口座情報を書く欄があったそうです。さらに通帳に不審な動きがないか警察でモニターするなどと言われ、暗証番号や通帳、印鑑、金庫のありかもその男に教えてしまったのです。そして翌日の5月17日にも警官を名乗る男が訪ねてきており、郁子さんはパート先に遅れる旨を連絡しています。しかし結局この日は欠勤したそうです。
またこの日に育子さんの知人が思い詰めた様子の育子さんを目撃したそうで、とても声をかけられる状況ではなかったといいます。このように警官と名乗る男から空き巣のグループに狙われていると告げられたことを受けてか、夫の清さんが午前10時1分と午後5時41分に自宅の鍵を変えたいと不動産会社に電話していました。この行動から夫の清さんも警官と名乗る男の話を信じきっていたのかもしれません。そして清さんの姿が最後に確認された5月18日の足取りも明らかになりました。この日午前7時に清さんはいつも通り埼玉県三郷市の勤務先に出社しています。そして妻の育子さんは午前8時に職場に電話をかけていました。育子さんは今日は30分ほど遅れますと連絡を入れていたのです。しかし30分経っても育子さんが出勤してくることはなく、その代わりに午前9時20分に再度杵淵さんの自宅から育子さんのパート先に電話がありました。今度は育子さんではなく男の声で次のように話してきたといいます。親戚に不幸があったので 2,3 日休む。そして声の主は夫の清さんを装っていたそうです。しかしこの時清さんは埼玉県三郷市の職場にいました。そのためこれは明らかに清さんではない男であり、偽装しているということになります。ちなみに通話記録は杵淵さんの自宅から発信されていたことが分かっているのです。またこの時電話に出た従業員が上司に取り次ごうかと尋ねたのですが、電話口の男は断ったといいます。そして午前10時過ぎに育子さんの職場の上司が心配をして自宅に訪れました。この時上司がインターホンを鳴らしていますが応答はなかったといいます。そこで上司が家の裏手に回って中を覗き込もうとしました。するとそこには一人の男が立っていたそうで、上司と目が合うとその途端に違う方向を向いたらしく、声をかけられたくない様子だったといいます。上司はこの男について育子さんが以前から話していた警官が杵淵さんの自宅を見張ってくれているのだと思ったため、その場を立ち去ってしまいました。そしてお昼頃には近所の住民から杵淵さんの家の周りを不審な男がうろついていると通報もあったそうです。この不審な男に関して上司が見かけた男と同じような容姿をしていたといいます。そして午後1時45分ごろ、杵淵さん宅から約5キロ離れた千葉市中央区の銀行の窓口に一人の男が現れました。その男はなんと窓口の女性従業員に対し清さんの名前を名乗った上、清さんの定期預金を解約して現金350万円の全額を引き出したそうなのです。この様子は防犯カメラにバッチリ映っていたのですが、帽子や白いマスク、メガネをしていたため、詳細な顔は判別できていません。ただ、特徴として年齢は50から60歳ぐらいで、身長は165センチ程度だと分かっています。そして男は首が太く、耳が潰れているため、格闘技経験者の可能性が高いとされているのです。また男の被っていた帽子には C と D のマークが確認されており、プロ野球の中日ドラゴンズの野球帽に似ているといいます。まさか自分になりすました男が銀行から現金を引き出しているとは知らない清さんは午後6時頃に勤務先を退社しました。そして午後7時半頃に清さんらしき人物と不審な男が談笑しながら家の中に入っていくのを近所の住民が目撃しています。それから少し経った午後8時ごろ、清さんの家から大きな物音がするのも近隣住民が耳にしました。さらに同じ時間帯に妻の育子さんの友人が杵淵さん宅に電話をかけています。すると男が出たそうで、今伏せっていますと話したそうです。これが事件発覚の4日前、5月18日金曜日のことであり、それから土日を挟んで5月22日火曜日に夫婦が行方不明になったことが分かったのです。そして警察の捜査により自宅から消えていた清さんの車についても5月19日以降の足取りが判明しています。これは道路に設置されている N システムの解析によって判明したのですが、5月19日の午後2時頃に千葉市内を国道357号で木更津方面に南下していたそうです。そして東京埼玉と走行し高速道路に乗って午後7時には長野県の佐久インターチェンジで降りています。ここが最初の目的地だったのか、13時間もの空白があるのです。そして次に N システムが清さんの車を感知したのが翌20日の午前8時であり、長野県の塩尻インターチェンジ付近を通過していたことが分かっています。そこから2時間ほど走行し午前10時には愛知県の小牧東インターチェンジで降りていました。その後車の足取りは途絶えてしまったのです。
しかし、事件から4ヶ月後の2001年9月に、清さんの車は発見されています。発見された場所は名古屋市内の路上であり、ここは道路脇に不要になった車を捨てていく違法駐車の多い場所で、これらの車に紛れ込むようにして放置されていたそうです。車の窓は閉まっていたのですが、後部座席には木根淵さん夫婦が使っていたとみられるテニスラケットが置かれていました。また後部座席の床には白い紙袋と女性用の布製手提げバッグが残されており、それぞれ白っぽいシャツなどの衣類が入っていたそうです。そして後部座席からは尿反応が確認されており、トランクからはとんでもないものが見つかっています。驚くべきことに、清さんと育子さんの血痕が見つかったそうなのです。さらに不可解なことに、車内の指紋は全て拭き取られていたといいます。ちなみに夫婦は名古屋方面に土地勘はなかったそうです。こうして車は見つかったものの、木根淵さんたち夫婦を発見することはできませんでした。ただ捜査の過程で育子さんのパソコンから削除されたメールを復元したところ、化粧品のマルチ商法絡みで送信したものが100通以上見つかっています。なぜメールを削除したのかは分かっていませんが、テレビ番組で本件を調査した結果、近所の住民からある証言を得ることに成功しました。何でも育子さんは100万円単位の金を誰かに貸しているという噂があったというのです。ここからは根拠のない噂ですが、育子さんはそのお金の取り立てを裏社会の人間に依頼していたという情報もあります。ただ近所には体裁を気にして警察に依頼しているとも話していたそうです。この情報が真実ならば、育子さんは化粧品のマルチ商法をしていた関係で大金を誰かに貸し付けていたとも考えられます。そしてメールを削除したのが育子さん本人なのであれば、人には言えないようなビジネスだった可能性もあるのです。ここからは本件について考察していきたいのですが、明らかに事件に巻き込まれたと思います。やはり現場や車のトランクから2人の血痕が発見されている点や、謎の男が警官になりすまして失踪前に接触しており、清さんを名乗る男が現金を引き出しているからです。ただこれだけ詳細に経緯が残っていて情報が公開されている事件も珍しいと感じます。おそらくですが、育子さんは自宅に警官を名乗る男がやってきたことを周囲の知人にこと細かに話していたと思います。実際パート先にも自宅にやってきた警官について話しているのです。そして木根淵さん宅にやってきた男の正体についてなのですが、この男は何かしらの犯罪に手慣れた人物だと思います。個人的には警官を名乗り、何度も木根淵さん宅にやってきていること自体がかなり大胆な行動に思えてならないのです。そして防犯カメラに映った男の特徴から、清さんの現金を引き出したのは警察の OB ではないかとも囁かれています。なぜなら警察関係者は学校で柔道や剣道のどちらかを専攻することになっており、柔道関係者は練習をこなすうちに餃子のように耳が潰れてしまう方がいるからです。さらに木根淵さん宅を訪れた際に偽造した警察手帳を堂々と見せており、警察 OB だからこそ偽造しやすいとも考えられます。そして清さんが不動産屋に鍵の変更を依頼しているため、育子さんだけでなく清さんにも空き巣に狙われているという話を信じ込ませるだけの説得力を持っていたのではないでしょうか。とはいえ、この警官を名乗る男が警察 OB なのであれば、一体なぜ科捜研の弘中と名乗ったのか不可解な点も残っています。というのも、科捜研は科学技術を駆使した物的証拠の鑑定や科学捜査などを行う機関であり、例えば DNA 鑑定などが挙げられます。そもそもまだ事件が起きていない家に科捜研の人間がやってくること自体が不自然であり、警察 OB なのであればそんなことは分かりきっていると思うのです。これは育子さんが聞き間違えた可能性もありますが、男は警察 OB などではなく詐欺師や裏社会の人間とも考えられます。そして育子さんが同僚に対し、ちょっと事件があって、私の人生で3本の指に入るほど辛いことで困っていますというメールを送っていますが、このメール自体に違和感を感じるのです。なぜならパート先の同僚にメールでこんな内容の文章を送るのか疑問だからです。個人的にですが、ここまでの文章を書くのであれば、その出来事自体を文面に書くか、改めて相談に乗ってほしいとお願いすると思います。ただもしも犯人が偽装してこのメールを送っていたとしても、そんなことをする意味もわかりません。もしかしたら事件の発覚を遅らせるための伏線を張りたかったのか、彼女が何かに悩んでいると見せかけて失踪するだけの理由を作りたかったとも考えられます。そして木根淵さん宅を訪れた育子さんの上司が鉢合わせした謎の男は家の外で何をしていたのでしょうか。
この男はお昼頃に近所の住民に通報されているため、長時間キネフチ山宅周辺をうろうろしていたと考えられます。このことから推測できるのは、犯人は複数人だった可能性です。つまり上司がキネフチ山宅を訪れた時には、すでに偽の警官を名乗る男がイクコ山宅で彼女を拘束しており、もう一人の犯人が見張りをしていたのではないでしょうか。そして夜になってからイクコさんの友人が電話を入れていますが、男が出て今伏せていますと話しています。この伏せるという言葉は、顔や目などを下に向ける、うつむいているという意味になるのですが、これがもう一つの漢字で伏せるという意味で話したのであれば、横になって休む、寝るという意味になります。特に病気で寝込む時に使用されますが、あまり日常で使わない表現だと思うため、犯人はある程度学問の知識を持っている人間なのかもしれません。また清さんの車を長野県の佐久インターチェンジの N システムが感知しており、そこから空白の13時間があるため、すでに木根淵さん夫婦は長野県の山中に埋められているという見方もされています。ウィマゴの誕生を心待ちにしていた夫婦が同時に失踪した本事件、千葉県警は清さんの現金を引き出した男の行方を探し続けています。一刻も早く解決することを祈るばかりです。